チャンネル。じゃ、こんにちは。さあ、続きですね。はい。プロ野球2020注目若手セリーグ編。イエーイ。イエイイエイ。はい、里崎愛。そうです。里崎愛やるって言ってたじゃないですか。やっとですね。はい。なんか微妙なタイミングやりましたね。行きますよ、里崎愛とかみたいなね。はい、早っかな。それはどうですかね。いや、みんなはだって勝手になんとか愛して言う。ああ、そうですね。なんつか。はい、セリフ、はい、期待してね。はい、じゃあ6位からいきましょう。はい、はい、6位、ヤクルト。はい、はい、ヤクルトっす。はい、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 ヤクルトはですね、はい、松本選手ですね。おー、松本選手、はい、松本、直樹かな。直樹選手、はい、松本直樹選手ですね、はい、キャッチャー、はい、あの今年は33試合出場で、まあ、2割1分2厘ホームラン1本、はい、まあ、2軍でも同じくらいの成績ですね、はい、だったんですけど、うん、あの僕の見た感じ、はい、キャッチャー結構いいと思うんですよ、感じ守備とか、はい、スローイングとか、うん、キャッチングとか、はい、まあ、もちろんまだまだ勉強しなきゃいけないところはあるんですけど、うん、光るものはあります。おー、どういうところが、うん、あのそこそこできてるって、これうちはいけんちゃうかっていう。あー、まあ、でも佐藤さんいつも言いますもんね、キャッチャーは打てなきゃダメだって。そうそうそう。で、あのヤクルト島が入ってくるじゃないですか、はい、それでも松本は僕いけると思うんですよ、未来に向けて、はい、まあ、今はね中村がレギュラーで言いますけど、うん、はい、あの次は僕はもう松本やと思うんですよ。あ、そうですか。ヤクルト、はい、総合的に僕はここから伸びていけばいい感じだと思うんですよ、はい、ある一定のそのレベルには到達してるんで、うん、でもやっぱ打たないと試合出れないんで、はい、まあ今年だ2年目、まあ、いい経験の段階を踏んでると思うんですよね、はい、だから来年ぐらいバシッとね、うん、あの今年は33試合だったんですけど、はい、まあ60試合ぐらい行きたいですね。60試合、50から60、うん、はい、出てしっかりハマるものを、うん、まあね、このオフのシーズンしっかりトレーニングして頑張ってもらいたいなっていうのはありますし、うん、まあ、あのピッチャーがね、あのヤクルト薄いんで、うん、そこを一緒にね、松本も一緒にその苦しいピッチャー陣と一緒に育っていければ信頼関係がガチになると思うんですよ、うん、だから松本とっても勝負やと思うんですよ、はい、その今振るわないピッチャー陣と同じように成長していって投手王国つけれれば結構安泰の期間長くなるんで、はい、あの未来安泰するためにも苦しい事情はありますけど自分の能力も上げつつ投手陣をしっかり改善できればかなり大きいんで、そうですね、来年特にもうね、来年27歳の年なんで、うん、まあまあ勝負ですよね。でキャッチャーってピッチャーとその2軍でずっとバッテリー組んでたから、そのまま一緒に1軍で出る人と思えるじゃないですか、はい、います、はい、うん、だそういう形になる可能性があるわけですよね。そうです、そういう風になっていきたいですよね、うん、はい、その場合それになってそのまま両方で押していくパターンですけど、ね、ああ、なるほど。あの経験済みです、はい。経験者は語る。そうです、はい、じゃあ次行きましょう、はい、5位、5位、中日、はい、唯一、はい、2人います。ちょっと期待する選手が、はい、梅津、山本、はい、両投手です。お、梅津投手はあの東洋大から、はい、あのドラウトされて、怪我がね、うん、ガチで大学生の時はあんまり投げてなかったんですけど、はい、ポテンシャルだけは高いって言って、うん、でドラゴンズが取って、はい、で今年も中盤からですけど、うん、4勝1敗、防御率 2.34 っていう。おで、投球もストレート力あるし、はい、変化球低めバシン落ちるし、はい、結構フォームもいいから、うん、あ、このフォームだとそんな気がしなそうだなと思いますけど、うん、あのすごい形で投げてるんで。6試合登板してるわけですね。そうです、もう終盤しか上がってきてない。もう怪我であったりとか、はい、最初準備期間で。だから来年、はい、うまく回ったら、2桁いけます。いや、この成績だったらいけそうですね。はい、いけます、はい、いけます。で、あの前半苦労してる分、しっかり体格作りもできてると思うんですよね。うん、で、そこからの上積みなんで、はい、だから僕が来年中日強い理由っていうのは、こういうところにもあるんですよ。はい、まあ、もちろんね、今年出てきた柳とか、うん、大野とか、はい、で、まあ、怪我から復活の小笠原とか、うん、まあ、もちろんそういった投手の期待値も上がりますけど、はい、こういう若い、まだ新しい世代たちも、はい、結構来るんちゃうかと。お、まあ、ちょっと心配事はね、ドラゴンズのロドリゲスがね、はい、ちょっとあのなんか契約不調で、うん、ちょっといなくなっちゃうかっていうところの、はい、あの終盤中継ぎ陣が頑張ったのに、うん、そこ崩壊してたらちょっときついよっていうところはあるんですけど、はい、まあまあでも先発いい形です。お、あともう一人山本拓実投手はね、はい、背低いですよ、はい、すごい身長が、うん、でもパワフルな投球で、うん、まあ、今年9試合で3勝3敗、はい、防御率 2.98、まあ、でも立派ですよ、はい、立派、はい、そうですね、はい、で打ち込まれてることがないってことですよね。そうです、そうです。
ってなった時に、だから投球のイメージで言うと、僕の現役の対戦で言うと、日本ハムの武田久志とかも身長低かったですけど、はい、角度めっちゃあって、球がスポーンってきて、すごい良かったんですよ、コントロールも良かったし、はい、あと、まあ、今、現役でドラゴンズにいますけど、谷本、すごい雰囲気よく似てるなっていう感じはあるんですよね、はい、だからまあ身長が高かったら角度あるとか、身長が低かったら角度ないとか、そういう単純な理由じゃないんで、はい、その角度って低くても高くてもつけれるんで、うん、そういった中では角度、身長低いですけど、角度ある球投げて、はい、まあ、パワフルですよね、へ、ダイナミック、その身長小さいですけど、はい、だからこの梅津とこの山本、これ来年ハマったら、ちょっと久しぶりにドラゴンズ、東証国復活、うん、はい、いけるんちゃうかっていう、いや佐藤さんが何かの動画で来年中日は強いって言ったじゃないですか、やっぱこういうところから、こういうところもあるんです、ちゃんと目に見えてるとこだけじゃなくて、こういう次に出てくるのも、はい、いいんちゃうかっていうね、まあまあこの2人は一番投げてるんで、まあ、目に見えてますけどね、はい、本当に1年通してローテーションに入る可能性があるわけですよ、ね、はい、だから怪我だけは注意してもらいたいですけど、うん、まあ、打線もね、高橋周平とか熱い増し気なんで、はい、もう投手陣がバシコがはまったら、いや面白いですよね、うん、ドラゴン、そうですね、ドラゴンではちょっと来年かなり注目度高いです、はい、お、じゃあ私もちょっと期待してそこを見ています、はいはい、第4位、4位、広島、はい、広島はですね、はい、やっぱり坂倉選手ですね、うん、坂倉選手、はい、千葉県の四水中学校出身で、はい、日大三高に行って、はい、で広島に入ってるんですけど、はい、今年もレフトかなんかでちょろっと出たんですけど、はい、僕はキャッチャーでも十分スキルはあるんですけど、はい、まあ、上着が暑いんで、うん、なかなかチャンスないんで、まあ、キャッチャーを守りながら出場機会を得るために外野を守ってもいいのかなとは思いますけど、はい、まあ、打撃で今年51試合で2割3分、はい、ホームラン1本、うん、いやこんなんじゃないっていう、あ、もっともっといけると、いける、ポテンシャルは高いです、うん、だからあとはもう一軍でそのアジャストできるかどうかも本人次第ですけど、はい、うん、もうかなり期待します、へえ、打撃は本当に変われてるし、はい、今年のキャンプもめちゃくちゃ状態良かったんですけど、うん、だそれを一軍の試合になっても、うん、コンスタンスに出せるかどうかはね、期待値は高いですよ、うんうん、なるほど、しかもですね、好きな選手が里崎っていう選手だったらしいです、そうなんですよ、らしいんですよ、だから、はい、見る目いいですよねそうですね、あのなんかえ、もしかしてあの好きな選手里崎って言われたからちょっと期待しちゃってるわけじゃないですよね、そんなんじゃないです、そんな忖度しないですよガチですよ、いやでもそこもちょっと加味されてません、いやいや、されてないです、ガチです、そうすることによって、はい、僕の記憶に深く刻まれるっていうのは十分あります、ああ確かに、だってそもそも、はい、あのいろいろ知らなきゃ期待も減ったくでもないですからねそうですね、いやそれはね、はい、カーブのファンの人とかね、はい、他のチームのファンの人は、うん、もっとこの選手いるよってね、うん、そのファンだから、はい、そのチームをね深く深掘りしていきますけど、はい、いや僕はそこまで深掘りできないんで、まあそうですよね、さすがに、うん、脳裏に刻まれる人の中でなるじゃないですか、はい、だって脳裏に刻まれないってことは、うん、期待も注目だって僕の個人的見解ですよ、はい、そうですそうです、だからね、それは僕のことが好きやって言ったらね、もう記憶されますよ、心のど真ん中に、そうですね、いいんですから、うん、でもセンスはいいです、うん、その人を見る目もあります人を見る目もある、はい、あとはボールをしっかり見て、はい、打撃元頑張れ、そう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 、ね、はい、はい、なるほどなるほど、はい、いやーここまでじゃあ B クラス、そうですね、見てきましたね、今日ハーフタイムトークいきます今日いやー、ね、どうしましょう、でも、はい、私すごい思うんですよ、はい、こう試合って大体みんな同じ時間にやってるじゃないですか、何かの考えたらゲーム、はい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 、その他の試合って詳しくは見れないわけですよね、そうですね、どうやって12球団の選手、やっぱ分かんない選手もいるって言ってましたけど、把握するんだろうって、はい、あとまあニュースとか、ああ、新聞、はい、日刊スポーツ、はい、特に日刊スポーツが一番いい、日刊スポーツ以外ありますっけ新聞っていいんですかそういうこと言って、日刊スポーツですもん僕そうですけどね、はい、私仙台にいた頃は、まあ、河北新報っていうね、はあはあ、あるんですけど、はい、そこのスポーツコーナーがでもほぼ楽天一色なんですよあとベガルタですか、あベガルタも週に1回じゃないですかあそうですね、なので、まあ、あるんですけど毎日楽天のやつをそれで、ね、読んでましたよ、僕地元の時は徳島新聞っていうのをね読んでました、あもうシェア率 99% っていうね、へえ、はい、徳島新聞は、はい、野球はどこの情報多いんですか、阪神ですかね、やっぱり近いんで、あそうなんですか、はあ、でもまあフラットっすよ、共同通信の中でフラットです、はい、あなるほど、基本的には全部がこうちょこっと、はい、あとあのボルティス徳島の、あへー、J2 ね、はいはい、ありますから、うんうん、そこが出たりとか、はいはい、っていう、はい、ハーフタイムトークでした、はいはい、では3位、はい、阪神、阪神はですね、はい、望月投手ですね、
おー、望月投手、はい、まあ、今年は8試合で1勝1敗、はい、防御率 4.02 で、はい、まあ、あの去年とかも主に中継ぎで投げたりとか、はい、まあ、でもそれでも勝ちゲームのとこじゃなくて、うん、ちょっと前がかりの中継ぎ、はい、もしくは、うん、あの先発崩れた時のもう早いイニングでっていうところも、あで4回5回投げたりとかもあったんですけど、はい、もうポテンシャルはすごいいいです、もうめちゃくちゃいいです、欲しいぐらい欲しい、欲しい、もう どこで欲しいんですか、チーム里崎もう若手で好きなの取れるって言ったら、はい、もうまだあんまりね、はい、がっつり成績残してない人はこう欲しいですけど、はい、そのポテンシャルってどこで感じるんですか、まっすぐとにかく速いし、はい、フォームもいいし、このストレートのこのボールの出だしからキャッチャーに行くまでのこのラインもめっちゃいいんですよ、へえ、やっぱそれキャッチャー目線なんですか、それって、そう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 、もうちょっと僕の個人的見解で言うと、もうちょっと変化球に磨きがかければ、はい、もうさらに良くなるんで、うん、でも今本当にね、階段ね、大人の階段登ってる途中です。へー、大人の階段登るです。はい、今何段目ぐらいにいますか。はい、今ですね、はい、何段ゴールなんですか。そうですね、確かに。10段ゴールですか。10段ゴールだとね、はい、でも4段目ぐらいにいますね。あ、じゃあもういい感じです。いい具合に残っていい感じ、はい、あとはパッパーで残っていけば、はい、もうだから来年うまくはまればね、うん、先発頑張ってほしいですね、はい、へえ、じゃあ注目しています、はい、はい、若いんですね、まだまだまだ若いです、はい、かなりポテンシャルもあるんで、はい、私は望月投手を一番注目しながら見たいですね、はい、はい、これはですね、はい、来年またこの時期にパリーグもやったじゃないですか、はい、あ、パリーグ見てない人やってますからね、見てくださいね、はい、そっちもお願いします、セ・リーグだけじゃなくて12球団でやってるんで、はい、1年後、はい、こだわせしたいですね、わー、いいですね、はい、この活躍するって言った選手が、北井選手はどうだったかっていう、まず開幕前にしましょうか、え、開幕前にキャンプオープン戦の感じで、はい、いけそうなのかどうなのかとか、あー、オープン戦の成績で、あ、そうそうそう、はいはい、おいげんちゃうかとか、おー、いいですね、あ、だからあとオールスタート、はい、引っ張るね、引っ張りますね、まあ、なんでもできますね、そうそうそう、はい、注目したいです、でも、はい、はい、じゃあ2位です、2位、DeNA、 はい、 DeNA は伊藤幸也選手です、はい、これは多分ね、はい、レギュラーになる、なる、一番早いかも分かんない、はい、すごいです、今年まあ21試合1軍ではね、うん、2割8分8厘ホームラン4本、はい、ホームラン4本のうち、まあ、3本が左ピッチャーなんですけど、うん、とにかく左に強いですね、へえ、まあ、2軍でもね91試合2割4分1厘ホームラン14本と、はい、もうちょうどもうねパワフル打撃が、はい、引っこ抜く感じのね、はい、1試合2ホーマーって、うん、あれはよくどぎも抜かされましたね、だって2軍の成績より1軍の成績の方がいいんですね、まあ、ホームラン数はもちろん違いますけど、すね、2割8分8厘、これなんかいい傾向ですね、そうですね、1軍の方がね、まあ、出場試合とか打席数が低いとはいえ、うん、はい、1軍の方が成績いいっていうのは、うん、俺はもうね、来年行きます、おー、馴染んでるとこ、ね、下手したら開幕スタメンです、おー、そこまで行けます、行けます、はい、あー、楽しみだな、これ本当にスタメンに入ってるかっていう、あのスイングは魅力的ですね、へー、まあ、筒香がね、はい、いなくなって、まあ、ポスティングが決まればまあいなくなりますけど、はい、その中で、うん、そのやっぱ DeNA って打線っていうのをね、はい、継続していくときにこの伊藤幸也選手の存在はかなりチームとしてはウエイト占めるんで、うん、はい、開幕スタメンひょっとしたらいます、今のトップ選手で言ったら誰タイプの選手になりますか、誰だ、でも結構スイングする、フルスイングするし、はい、誰タイプやろな、柳田選手系ですか、でも右で言えば、あ、そうか、新井高弘選手系ですかね、新井ちゃん系ですかね、はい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 、感じ的に、うんうん、こう引っ込んでいくみたいな、あ、いいですね、新井ちゃん系がどっしりしてね、はい、系統で言えば楽しみだな、本当にそういう風にトップ選手になっていく、そうですね、だからパリーグもセリーグも名前挙げた中で、はい、打者で言うと、はい、この伊藤選手が一番、うん、そのスタートダッシュは早いかもです、うん、だからだってゴールをいい形で決めるかどうかは別ですよ、はい、でもスタート早いかもです、うんうんうん、開幕スタメンひょっとしているかもです、おー、じゃあちょっと開幕スタメン皆さん伊藤選手が入ってるか、そうですね、これ確認していただいて、はい、まあ、僕が注目してるだけですからね、あ、まあそうですよね。あくまで佐藤さんの個人的見解ですけど、はい、でも開幕スタメンにいるかもです。あ、そうですね。はい。はい、で、まあもし開幕スタメンにいたら、この動画のこの部分を使って、ほら言ってたでしょってやりましょう。そうですね。あ、いいですね。言ってたよねっていう。まあ、はい、来年開幕ね、3月2日早いんで、はい、もうほんの3ヶ月後です。はい、早い。おお、いや、あっという間ですね。オフなんて一瞬で終わるっすね。はい。ほんと、よかった引退して、毎日オフ。いや、引退する。仕事してるじゃないですか。いやいや、遊んでるようなもんですから。まあ、楽しく
してやるのが一番ですからね。そうそうそう、はい、はい、佐藤さんもう20分いっちゃうんでね、はい、いきましょう、はい、巨人、うん、山下選手です。山下選手背番号99番っていう、これはね、はい、まあちょっとあの巨人も外野がね、はい、亀井とか陽もちょっと高年齢化してきてるじゃないですか、はい、山下選手もね、うん、DeNA 伊藤選手と同じぐらいね、はい、ひょっとしたら行くか分かんないですね。へえ、まあ1軍ではね、はい、今年12試合の1割6分7厘だったんですけど、うん、2軍でなんと90試合出て3割3分2厘ホームラン打っていう、まあもちろんね何回も言いますけど2軍の成績が1軍には直結しないですけど、はい、でもこれ期待値高いですね。いやそうですね、3割3分2厘、はい、結構ですね。結構です、うん、これはもうねチャンスあると思うんです、はい、来年。でもこんだけ2軍で打っててまだ1軍でまだあるんですね。まあでも亀あの、まあ、今年とかで優勝争いしてたっていうのと、はい、そこまでの、はい、まあ、多分余裕がなかったっていうと、はい、亀井選手がすごい状態良かったと、はい、と、まあ、センターマールが来て、はい、でまあレフトがゲレロ出たりとか、あとまあヨウとか、あとはシゲノブとか、はい、あの若い選手たちも、うん、とか1軍にいる選手たちの、まあ、厚みがあったのと優勝を変わってたっていうところで、その今年は1軍でそんなに使わないで2軍で下積みさせて、はい、でそれでパンっていけるようにしようっていうチーム方針が分かったんです。おー、なるほど。3割3分でいいんですよ、ね、2軍でも。いやこれオープン戦とかすごい楽しみですね。いやだしたらしかもこう手前に入れてパンって反対に、今ウィンターリーグ行ってるんですけど、はい、のバッティングも良かったんで。へー、まあ、スピードはそんなにないですけど、はい、かなりの見てますね。何気にね、はい、何気に見てますね。ウィンターリーグ見てんですか。何気に見てます。すごいですね。フェニックスリーグも解説できましたし。あ、そうなんですか。何気に見てます、はい、けど山下選手も面白い存在なんで、うん、はい、まあでもジャイアンツはね、うん、まあ、層の厚さと、またここから外国人選手がね、うん、補強されるかも分かんないんで、はい、まあ、壁は厚いですけどかなりの期待値ありますんで、はい、あの山下選手とこの伊藤祐輝選手は早めのね、うん、試合一軍にいる、はい、あるかもわかんないですね、はい、もうこうやって名前出していただけると知らない方もやっぱいるんですけど、覚えるからいいですね。そうそう、覚えてください。注目して見てられるんで、はいはい、でそれでね、またあのこっから来年のキャンプ、はい、見に行ったらね、うん、その選手注目してみてもらいたいし、はい、開幕入ったらね、うん、開幕一軍いるのかとか、はい、どうだったやとか、うん、1年後ね、はい、どうなるかっていうところをね、はい、期待しながら、まあ、いろんな選手を見てね楽しんでもらいたいですね。はい、はい。